つけたときは翔平のようにしてください。ドジャース大谷翔平投手が見せる全光がファンの心を捉えている。試合中にゴミを拾ったり相手選手や審判らをリスペクトしたりする姿勢に共感が広がり、米メディアドジャースネーションがファンも天性の振る舞い尊敬しかありませんと声を上げている。同メディアは公式 X、旧 Twitter に大谷がゴミを拾う場面の動画などを投稿。大谷がゴミ拾いなどをするのは深い意味が隠されているとして、花巻東打賀時代に記した目標達成のためのマンダラについて記者が言及。ドラフト1位で指名されるにはたくさんの幸運が必要で、そのために彼は他人が捨てた運を拾う必要があると信じていましたと説明した。また木では全員にきれいに片付けるという教育ができていますとし、大谷は表に書いた目標の多くをすでに達成し、ドジャースと7億ドル、約1086億円の契約を結びましたが、彼は運を最大化しようとしています。次にゴミを見つけた時は、翔平のようにしてくださいとも述べている。これにファンは続々反応。日文化にはいつも驚きを感じている。アメリカのファンが慣れていないこと、日に行ってもゴミを見つけることはできないと、日の文化に感銘した様子だ。また大谷に対しても彼はロゴを踏んだりするようなこともしない、だから彼はいつも球審に挨拶をしているんだ、成人大谷愛されるロールモデルと声が寄せられている。フルカウント編集部